ウクライナ軍がアゾフ連隊の再建に乗り出したことから一斉反転攻勢が、いよいよ間近となってきたみたいだね。ドイツナチスの残党がもたらす影響についても気になるところだよな。そうだね。さて今回はそんなウクライナの一斉反転攻勢について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。2023年5月にはウクライナ軍がロシア軍に対する反転攻勢を開始する可能性が高いとの見方が強まっているけど、残すところ1週間を切ってしまって戦争終焉の望みもだいぶ薄まってきたよね。今月までドネツク州マリウポリのアゾフスタリ製鉄所に82日間にわたって立てこもっていた、ほぼ壊滅状態にあるウクライナ国家警備隊所属の準軍事組織、アゾフ連隊の再建をウクライナが急いでいるとして、アメリカのワシントンポスト紙が2023年4月26日に報じたよ。このアゾフ連隊とはドネツク州の港湾都市マリウポリを拠点としていて、親ロシア派の大統領であったウクライナのヤヌコビッチ元大統領を反政権デモで国外逃亡に追い込み、2014年の政変の際に活躍したことで有名になった部隊だな。ヤヌコビッチ元大統領の失脚に反発したウクライナ東部の親ロシア派武装勢力が独立国を樹立して、南のマリウポリに侵攻しようとしたが、それを同期にいたアゾフ大隊が反撃して阻止したぜ。そもそもアゾフ大隊は、国内にいくつか存在していたウクライナ防衛の有志集団の一つに過ぎなかったんだけど、親ロシア派との戦闘を通じて次第に存在感を高めていき、やがてウクライナ内務省直轄の軍事組織にまで上り詰めたんだ。その頃の隊員数は800人から1000人であったとされ、SNS の交流サイトでロシア軍との戦いを発信するなど情報戦にも優れていると言われているよ。一方でロシア軍は今回の特別軍事作戦を発動直後、マリウポリを無差別攻撃するための口実としてアゾフ連隊を利用し、マリウポリ市民の避難先となっていた施設を空爆した後、ラブロフ外相が、空爆を受けた中の病院はアゾフ連隊の活動拠点であり、患者や職員などはいなかったと主張したぜ。さらにはマリウポリでの市街地戦によって民間人の死者が増大した際もアゾフ連隊が住民を盾にしたため仕方なかったと述べて、世間では民間人殺害の責任をアゾフ連隊に押し付けた形となっているな。このことに関してポーランドのドゥダ大統領はロシア軍がマリウポリで実施した民間人殺害は、ナチスドイツと同じ行為である、として断罪されるなど、国際社会からも強く非難されたね。マリウポリではロシア軍の無差別的な攻撃により、多くの市民が戦闘に巻き込まれて犠牲となり、アゾフ連隊が持つアゾフスタリ製鉄所に深く掘られていた巨大な地下シェルターに立てこもった際には、ロシア軍を恐れて逃げ込んだと言われているんだ。ロシア側は籠城作戦を取ったアゾフ連隊をなかなか降伏させられない言い訳として利用し、アゾフ連隊がマリウポリ市民を人質に取って立てこもっているため、攻撃することができないと主張して、彼らを自国民を盾にする極悪非道のネオナチ集団と印象付けたよ。このネオナチ集団に関して先月、ワシントンポスト紙が報じた文面によると、ウクライナ政府はアゾフ連隊をロシア軍の占領地を奪還する反転攻勢作戦の中核となる6つの攻撃旅団の一つに指定した。としていて、アゾフ連隊は6500人の新しい戦闘員を採用したいと考えていることが分かったんだ。ここで反転攻勢の中核となる6つの攻撃旅団とされているが、ウクライナ軍の新編旅団は9個から12個という情報が広がっており、1個旅団4000人規模で4万から4万8000にも上る兵隊が反転攻勢の主力部隊となるというのが一般的であり、このことからワシントンポスト紙の記事の信憑性については低いと評価されるな。さらにアゾフ連隊に関して掘り下げると、ウクライナ国家親衛隊に統合される以前の前身である、アゾフ大隊が右派のナショナリストの民兵として扱われてきたことや、アゾフ大隊の設立メンバーの素性が、ネオナチや極右との関わりが強い人物が多かったことなどからネオナチ団体として語られていて、プーチン大統領がウクライナ侵略に至った理由として掲げてきたネオナチ撲滅の槍玉として挙げられていたってわけだ。しかし、ウクライナ国内軍の国家親衛隊編入に伴って、
政府は組織の非政治化に取り組み、その闇歴史なるものを払拭する努力を行っていて、キーウで募金活動を行うなどのほか、ウクライナ国内で社会的福祉事業にも従事していたことはあまり知られていないんだよね。そこで問題になっているのはアゾフ連隊の名を残して、それを反転攻勢の主軸として使おうとしていることの是非ってわけ。アゾフ連隊はその名の通りにアゾフ海に近い地域にあるマリウポリ出身者が多く存在しており、その土地で最後まで抵抗を続けたのは純粋にふるさとを侵略者から守るためであったのも事実だと思うよ。その背景からすれば、マリウポリの奪還に従事させる部隊にふさわしい名前だと言えるが、以前のネオナチイメージは何年経っても付きまとうものであり、反抗部隊の先頭に立つことで、ロシア側にその名をネオナチの手先として、ウクライナがネオナチズムを拡散しようとしていることを、プロパガンダとして利用される懸念が付きまとうのも仕方がないと思うんだ。日本でも公安調査庁が出している国際テロリズム要覧2021において、極右過激主義者の脅威の高まりと国際的なつながりの項目の中でアゾフ大隊について言及しており、白人至上主義の過激派の動向を分析したザ・ソファンセンター TSC の報告書をもとに、2014年に新ロシア派武装勢力が東部ドンバス地方の独立を目指して行動を開始したことを受け、ウクライナの愛国者を自称するネオナチ組織がアゾフ大隊なる部隊を結成したと記載しているぜ。そこに続けて同部隊は欧米出身者を中心に白人至上主義やネオナチ思想を持つ外国人戦闘員を勧誘したとされ、これまでウクライナ紛争に参加した欧米出身者は約2000人とされるとも記述していたな。しかし、ロシアが今回のウクライナに対する特別軍事作戦を決行した後、2022年4月8日に公安調査庁は近似一部において、公安調査庁がアゾフ連隊をネオナチ組織と認めているとする旨の、事実と異なる情報が拡散されている状況が見受けられるが、このような誤った情報が拡散されていることは誠に遺憾であると発表していたみたい。そもそも国際テロリズム要覧は、国内外の各種報道や研究機関などが公表する報告書などから収集した、公開情報を取りまとめているだけであり、公安調査庁による独自の評価を記載したものではなく当該記載事項に関しては、公安調査庁がアゾフ大隊をネオナチ組織と認めたものではないとして、ついには公式ホームページ上の国際テロリズム要覧2021からは上記の記載を削除して責任逃れを行ったぜ。確かに公安調査庁ではアゾフ大隊をネオナチ組織が結成した集団と述べていたが、アメリカや西側諸国とともにロシアに反対してウクライナを支援する際に、アゾフ大隊をネオナチ集団と位置づけたままでは、不都合が多いとの判断があったとされていて、必ずしも日本政府が、アゾフ大隊をウクライナ正規軍と同様の戦力として認めたということにはならないからな。これらのことから日本においても、ウクライナ軍があえてアゾフ連隊の名を復活させる必要はないという意見も多く、新編成される部隊には新しい名前をつけて最前線に投入した方が良いのかもしれないね。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。